交代か。おならみたいな音がした今。あと4球ぐらいで変わる？どっちに？私の真ん中？こう出れる？まっすぐって難しいな。下がってきちゃう。重くて。ドラえもんっぽく。
退する？はい。はい。そうするとまた同じ人になってる。やりとくか。もうちょっとやってみた。で、カロッカー、せいちゃん真ん中。